28歳男性、バラクーダはラクダさんの穴。小学生落語家の今。およそ18年ものの穴です。テレビで見た小学生落語家、彼は静岡に住んでいて、浜松やミニ四駆という言葉を織り込んだ創作落語を演じていました。私は彼を見て落語の面白さに目覚めました。今でも落語を聞くたびに彼のことを思い出します。この小学生落語家は何という名前だったのでしょうか。今でも落語を続けているのでしょうか。ご存知の方は教えてください。これかなり前に開けた穴だと思うんですけど、はい、28歳男性、バラクーダはラクダさん、はい、で18年ものの穴でテレビに出た小学生落語だから、多分似たような年なんだろうね。まあ20歳代中後半ぐらいに今なってると思われる、はい、当時小学生の落語家の話と、はい、これ、担当は、私サンドウィッチマン伊達が担当しました。おお、はい、そうなんです。伊集院さんおっしゃる通り2月に開けた穴で、うん、あのいろんな情報が錯乱してましてですね、おお、それがとうとう、そうだろ、咲くと、情報見てもお前が錯乱してるだろ。そう、錯乱してるのは伊達くんだよね、はい、それはね。僕が錯乱してましてですね、いろんな情報が来たんですよ。はいはい。で、その情報がようやく揃いましたので。でいて、あの、伊達くんの錯乱もようやく成果してたんで。ほっぺたにティッシュみたいなのもついてますね。ほっぺたにティッシュつけたままだと、はい、もうちょっと寝かした方がいい、いいかな、この穴っていう。この穴も、サンドイッチマンももうしばらく寝かした方がいいかな。大丈夫です。まずはこんな情報をいただきました、30歳男性、もうすぐパパさんからですね、うん、私も穴の人と同じ世代、およそ18年前に小学生だったものとしてミニ四駆、小学生落語家で思い出されるのはコロコロコミックです、うん、この雑誌の主催でミニ四駆レースの全国大会なども開かれ、優勝者が乗ったりしていました、その中に落語のできる小学生がいたのではないでしょうかということで、はい、どういうこと要はコロコロコミックの主催でですね、うん、そのミニ四駆がものすごい流行ってたわけです。当時流行ってたんですね、うん、その中に、落語もできる小学生がいたのではないかと。でも浜松とかミニ四駆という言葉を織り込んだ創作落語をしてたわけだよね。ミニ四駆をしてたわけでは別にないよね。ないですね、はい。で、まあこの情報をいただきましたもので、この出版元であります小学館の、コロコロコミック編集部さんに、そんな小学生落語家を取り上げたことがあるかどうか聞きました。そしたらそういった記録はないと。ミニ四駆からの追及ですね、こちらの方は。はい。なるほどね。はい。ほうほう。続きまして、こんな情報届きました。38歳男性、ダブルチューナーさんからいただきました。うん。当時、小学生落語家として有名になったとしていたら、今もプロの落語家として続けている可能性もあるのではないでしょうか。うん。だとしたら、現在20代後半から30歳くらいの若手落語家さんの中に、元小学生落語家というプロフィールを持つ方がいるのではないでしょうかという。まあこれが正攻法だよね、うん、そうですね、今でもやってるんじゃないかと。そう、もうだってテレビで見たんだもんね。テレビに出るぐらいの人だったわけだから、はい、そうですね、そう、今も落語家さんをしててもおかしくないですよね、はい、でですね、まずはその静岡県出身の落語家さんの会、静岡落語会さんに、お聞きしてました。そんな会があるの？はい、出身の翔太師匠とか師匠とかいそうだな。あ、へえ。翔太師匠は静岡なんですか？多分静岡だった気がぐらい。あ、なるほどなるほど。うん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 、そしたらですね、まあお聞きしましたところ、そういったプロフィールを持ってる人はいないと。おお、そう。いうことなんですよ。うん。はい。で、続きまして、数多くのプロの落語家さんが加入しております、日本芸術家協会さん。影響さんですね、うん、に聞いてみました。しかしそんなプロフィールを持ってる人はいないと。ほう、影響にいない。いないと。あの新作落語家っていうと、はい、この落語芸術、これ日本芸術家協会だ、落語芸術家協会じゃなくて、そうですね、あ、日本芸術家協会と落語芸術家協会とは別なのかな。僕のいた頃は落語芸術家協会と落語協会だったんだけど、はい、あ、そうなんですか。またさらに分離してるの。おぉ。はぁ。へぇ、僕のいた頃は、ええ、落語
協会と、はい、落語芸術家協会っていう二つだったんですけど、はい、日本芸術家協会っていう団体は何なのかな。これはじゃあ新しいんです。まあ、そんなにまだ。あ、そうなの、はい、なんか、そうですね。情報が錯乱してる。はい、その通りです。情報が今錯乱してるけど。さらに僕が今錯乱してますけど。まあまあまあ、で、僕らの頃は、芸協芸協って言って、はいはい、これは落語芸術家協会って言ったんだけど、あ、なるほど。今は、まあまあ、日本落語、そこにはいないと。いないと。そして、日本落語家協会さんにもお聞きしました。うん。はい。そうしましたところですね、落語は基本的に古典から始めるものだし、創作落語をやれるということはかなりの実力の持ち主のはずと、うん、驚くほどうまい創作落語をする小学生がいたらかなり話題になってたはずだと、うん、だがそういった話を聞いたことはないということなんですね。まあそうだよね、はい、かなり話題になりますよね、絶対にあるよね、そうね、はい、でさらにですね、落語演芸の世界では有名な唯一の演芸月刊誌、うん、東京河原版の編集部さんにもお聞きしました。うん、そしたらですね、穴のような小学生落語家についてはわからないと。まあ今言われてみたらね、18年ものの穴だよね。そうです、18年前ですね。18年前の穴だよね。俺落語家だよね。そうなんですよ。だから荒井さんなんですよ。だからこんなのが、はい、こんな子が本当にね、すごい上手な、はい、その前途有望な落語少年がいたら。話題になってるはずだと思うんだよね。そうですよね。でもやっぱ聞いた覚えないね。全く聞いた覚えないですか。はい。さらにですね、私は念を押しまして、この TBS ラジオでですね、うん、30年以上続いている長寿番組、うん、ナイターのオフシーズンの日曜の夜に放送しています、ランマンラジオ寄せという番組のですね、はい、プロデューサーであります、浦口アナウンサーさん、僕らもお世話になってるんですけども、はい、聞いてみました。うん、そしたらそんな小学生落語家の話は聞いたことがないと。いうことなんですよね。浦口さんだと多分ここまで古い情報はないだろうね。18年前だとね、北村さんっていう、はい、TBS には落語のことなら全て分かってるっていうプロデューサーがいて、はい、もう変な話、落語家もちょっと頭上がらないような人がいて、はあ、本当に聞けば、まあでもとりあえず裏口さんは分かんない、ね。裏口さん分からない。ほうほうほう。で、実際ですね、長い間、ここで情報が実はストップしてしまってたわけですよ。ほうほうほう。ですが、ここの最近になって、こんな意外な情報をいただきました。うん、はい。30歳男性、ジャック・ストローさんからいただきました。うん、落語家ではないのですが、穴の時期と同じ18年前、1989年に静岡で開かれた駿府博覧会で、講談をやっている小学生を見た記憶があります、うん、同じ小学生ながらすごいなぁと思ったのをよく覚えています。確か名前は田辺なんとかくんという男の子でした。おということなんですよ。講談落語じゃなくてっていう。あ、はい、あのさ、はい、これ、穴開けてくれた28歳など18年前10歳でしょ、そうです。小学生には落語と講談の区別が多分つかないと思うんだよね。はい、着物着て、はい、同じ着物着て古い話をするわけじゃないですか。はい、そうです、そうです。で、前に、まあ、講談は、尺台っていう台があるんですけど、はい、まあ、落語家の中でも、尺台使う落語家いますから、はいはい、そこにおいても差はつかなくて、さらには、田辺なんとか、田辺っていう名前は、はい、その、名字は、公爵の、はい、いわゆる三遊亭とかと一緒で、はい、落語における三遊亭林家と一緒で、田辺一角とか、その、いわゆる田辺っていう邸号は、その、うん、名跡っていうか、もう、公爵では有名な名前なんで。ああ、なるほど、なるほど。あ、なんか、いきなりちょっと開けたっぽいね。それは今回に聞いてもわかんないね。そうだったんですよね。はい。さらにですね、その、穴のおよそ18年前にテレビで見たということに関しまして、有料な情報をいただきました。はい。49歳男性、自称新聞記者さんからですね、静岡県出身で、県内向けに、地元の情報誌を作っているものです、うん、私も穴のような芸達者な小学生をテレビで見た覚えがあります、うん、ただしその小学生は落語家ではなく講談師でした。おお、はい、穴を送った方も当時小学生だったので、着物を着て扇子を片手に喋っている姿を見て、落語家と講談師を勘違いしたのではないでしょうか、うん、
落語家ではないのですが、もしかしたらと思ったので、編集部にあった当時のビデオテープをお送りいたしますということで、すごいビデオテープが届いております。はい、こちらをですね、見ていただきたいんですが、ちょっとあの、いろんな都合上、音声が出せません。なるほど。なんで映像だけになってしまうんですが、ちょっと見て、なるべくは説明します。はい。こちらです。ちびっこだね。はい。すごいな、小学生ぐらいのちびっこ、田辺。ちびかく、はい、まあ、鶴と書いてかくなんですけど、七五三の衣装みたいな ねこれはそれは小学生が見たらこれ落語家だって思うかもしれないね、はい、すごいね、やってるののタイトルがこうテロップされて出たんですけど、はい、やってる演目が春日のつぼねだ、素晴らしい、すごい、すごいな、はい、この VTR 自体は静岡第一テレビで当時放送されたもの、そうですね、こちらですね、今から18年前の、1989年2月1日に放送された日本テレビのズームイン朝なんですね、ほー、あ、はい、要するに静岡第一テレビからのロケってことね、そうです、あの映像ってことね、はい、中継リポートでやっておりますね、あ、駿府公園だこれ、そうです、あの静岡の駿府公園だね、間違いないよね、駿府博覧会についての中継リポートということで、田辺ちびかくというね、小学生が映っております、堂々としたもんだよ、してますよね、はい、それでですね、まあ静岡に住んでいたということと、そして小学生だったということと、うん、およそ18年前にテレビに出演していたということで、うん、穴のですね、小学生落語家、おそらくこちらこのズームの朝に出演していました田辺ちびかくさんという、うん、小学生講談師で間違いないと思われるわけなんですよ、うん、この時の内容も立派なもんだよ、その春日のつぼねっていうネタを、はい、小学生だよ、小学生が、さあ心配をしましたのは馬の春日のつぼね、この神は今駿府におわする大御所家康公のお力にすがる音、東海道をはるばる駿府の城にやってまいりました、今の静岡でございます、このちびつるが住んでいる、ちびかくが住んでいる静岡、静岡静岡、静岡名物お茶にみかん、中でも有名なのは田辺ちびかく、なりたいもんですな、有名に、それに1989 3月18日から5月21日までと、人と歴史、またそしてその未来、駿府博、テレビをご覧の皆様も静岡静岡静岡の駿府博にお出かけください、すごいね、すごいですよ、うん、これ今テレビでやってた内容、はい、そうですね、小学生ですよ、で問題はさ、はい、その田辺ちびかくさんは今どうなってんの、そこなんですよね、うん、でいろいろあの調べました、この情報をもとにですね、田辺ちびかくさんについて日本講談師協会さんにお聞きしました、ほう、講談の世界には先ほど伊集院さんがおっしゃいました、田辺一門というのがあり、あります、はい、有名な田辺一角さんという師匠がいる、髭のね、髭の師匠、はい、そのお弟子さんの中にですね、昔静岡県出身の小学生の田辺ちびかくという子供講談師がいたと、おう、ちなみに本名はですね、山村健一さん、ちょっと待って、はい、昔ってことはこれだけの才能がありながら、はい、今はやってないってこと、ここですよね、そういうことだよね、実はですね、この田辺ちびかく君現在28歳になっておりました、そして、田辺俊之介という名前で講談師として活躍されています、そりゃそうだよね、はい、あの小学生であそこまでできるのが、はい、今やってないわけないもん、ね、ないです、はい、そういうことだよね、そうです、イチローが今サラリーマンやってるから話なんだよ、どう考えたって、はい、他にやりたい仕事 あるわけがない、すごいね、田辺俊之介さん、はい、そしてですね、なんと今こう電話がつながっております、おお、はい、もしもし、もしもし、田辺さんでしょうか、はい、あ、どうもよろしくお願いします、どうも、俊之介と申します、あ、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます、あの、いろいろお聞きしたいんですが、はいはい、よろしいでしょうか、はい、まずですね、あの講談を始めたきっかけを、はい。講談はね、うちのね、はい、父親が、あの、うちの師匠の田辺一角と、うん、あの、お友達という縁で、それで、まあ、始めたというか、まあ、やらされてたんです。でも今、ちょうどその18年前のズームイン朝の時の映像を見せてもらったんですけど。春日のつぼね。はい。春日のつぼねが、江戸から静岡に行くところ。はい。品川宿を一飛び先の先まで、川崎と重船がにも神奈川で早ほどが矢を過ぎ越して、戸塚の坂も一登り、藤沢平塚、大磯が塩田原城を右に見て、険しき登りは天下の手、箱根の関所の役人原も平身帝都、春日のつぼねをお通し申し上げ、三島、三社の峠の峠の峠の沼津に原と街道筋の松並木岡御見送って、すいません、終わりませんよ、次のは江戸での、終わりよ、さらに次でかり、
店舗の指導へと乗り付けますと、ここは静岡、静岡といいます、ふるさとでございます。どうもありがとうございます。本当に、これは何年生ぐらいの時ですか。これはね、多分10歳とかだと思うんですが。はあ、ちなみにですね、この穴を寄せてくださった方は、はい、こう中にミニ四駆とか、浜松なんて言葉が入ってるのを聞いた覚えがあるって言うんですけど、浜松の講談もありますから、はい、そもそも三方ヶ原の戦いは、あ、これは始まってますね。始まってますね。これミニ四駆は、はい、ミニ四駆もね、これはね、講談というか、密着のテレビ何局かやってたうちで、はあ、普段のちびかくくんを撮ろうっていうやつで、はあ、もうこれもね、なんか無理やりミニ四駆で遊んでたっていう。はあ、あ、じゃあネタとしてっていうよりは、そういうミニ四駆が好きだよみたいな。そうそう、そういう、まあ、手で。あった、手、あって。要するにテレビ局の方が、ちょっと小学生らしい方欲しかった。そうですね、当時珍しくて。はい、限定販売のミニ四駆があって、うん、それ僕欲しかったんですけども、うん、なかなかどこおもちゃ行ってもなくて、うん、で、まあテレビ局がやるってんで、テレビ局ならまあ見つけてきてくれんだろうと思って、なるほど、そういうあれでやったんです。ほー、てかすごい、そのちっちゃい時から、はい、講談も達者ですけども、そういうとこも作詞だったんですね。いやいや、まあそう、いろいろそう、まあ、なんまきな小学生だったと思うんですけど、でも声はなんか若いですよね。今ね、あの人は今とか、そういう掲示板とかインターネットで、はい、昔の僕の夕焼けにゃにゃも出てたんです。レギュラーで。ラスカートアイドルを探せってコーナーで、やってたんです、司会を。で、その頃、やっぱ、おにゃんこ好きな人とか今いるみたいで、はい、なんか、その時の小学生どうしてんだって、そういうのもありましたね、今まで。じゃあ、ちなみに、その、はい、この穴を、の、こう、穴を寄せてくれた方ももちろんですし、はい、そういう、こう、あの時の小学生どうしてんだと思ってる方々が、はい、俊之介さんの、こう、舞台、講談を聞きたいと思った場合には、どちらに行けば、はいはい、サンドイッチマン。はい。あ、東洋館で多分一緒になってると思います。そうなんです。僕ら一緒に舞台。お、そうなんです。東洋館とか、はい、あと今もね、浅草ロックスの松井で歌謡賞の司会やったり、それからあと講談の定席とか、あといろいろ、まあ、イベントでやったりとか、あと新作もいろいろ、ミニ四駆じゃないけど、静岡についてとか、草津の講談植物とか、歌謡曲の講談とか、いろいろ、もう何でも講談になっちゃうんです。じゃあ、そこ、そういうとこで、田辺俊之介の名前を探せば、はい、見られるということですね。そうですね。静岡なんで、寸符するがの寸の字を書いて俊之介って言うんで。なるほど。はい、なるほど。それでですね。わかりました。どうもすいません。なんか、はい、お忙しい中、お電話で大変申し訳ないです。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい。小手くん共演してるって言ってんじゃん。そうなんです。電話をして気づいたんです。あ、そうなの？はい。どこで？浅草の？浅草の東洋館です。昨日も出てるじゃん。って言われたんですよ。マジで？はい。一緒になってた？田辺さんとら。いや、昨日は一緒になってないんですけど、特典要請とかっていう。あ、そうなんだ。じゃあ、東大元暮らしで。そうなんですよ。落語家っていう先入観もあるし、最初の情報は落語家だったから分かんなかった。まさか巡り巡ってそういうことになってもわからないから。サンドイッチマンでしょって言われたんで。一生懸命探してたら知り合いだった。出てたよって言われる。なるほどね。ということで、田辺俊之介さんという名前で講談を今もやっているところ、はい、浅草とお立ち寄りの際には、はい、ぜひ見ていただきたいということでございます。はい。